はい、お願いします。こちらですね。今日は 47g、 今朝ゼロ食べてないっていうお話だったので、はい、なので 47g 定量、1日量の半分ですね、うん、47g にかりまして、今日はあの夜お家で食べてほしいので、うん、あの 10g だけにしましたので、わかりました、 57g ですね、うんうんうん、なのでこうやって食べた分を、うん、書いてくれると、はい、はい、かしこまりました。おしっこはたっぷりしますので、おい、うん、うんちはしてませんので、はい、もしかするとお家でするかもしれないです、うん、わかりました。まあ先ほどお話しした通りなんですけど、ガリガリはもう、うん、お手手をし始めてから、そこまで寝てばっかりだと思っていいかなとは。ガリガリしてる、わかったね、迎えに来たね、ママね。ではこちらですね。ありがとうございます。また帰ってきて、ありがとうございます、おお。明日は何時ぐらい？明日は何時だ、うんうん、明日は木曜日なので、あ、普通通りで、お迎えとか何時とか決まりあります？決まりというか何時まで？お迎えは多分ゆっくりの方がいいと思う、うん、6時7時6時7時でいいです、うん、うん、あぐらいかな、大丈夫大丈夫、うん、じゃあ主人に行って6時7時はい、朝はって、おお。はい、じゃあ、はい、ご褒美あげる、ご褒美、ご褒美、うれしい、ご褒美タイムだよ、くっちゃん、ご褒美タイムだよ、ご褒美タイム食べます。積極的ご飯も積極的に食べてね。ねえ、くっちゃん、食べてね。もう典型的、もう最後ね、最後だよ、最後だよ、最後だよ、はい、おいしい、まい、あら、よかったね、おいしい、よかったね、ぶんちゃん、おいしい、ね、目がすごい釘付けに、もうそうやってご飯食べてね。バタン。こうそぶきち。すごい言葉が分かるのね。これはまた今度ね、また今度ね。出したね。出してあげるね。はい、渡してあげるね。よかったね。明日また。うん。はい。午前中に入ってもらって。うん、はい。また治療します、ね。はい。わかりました。お願いします。